さて、はい、ご無沙汰しております。お久しぶりですね。外遊びが始まって、3回目の大型遠征。そうですね、ロシア、アマゾン、今回ですね、うん、その前にオーストラリアがあるんですけどね。うんうんうん、そうか、そうだから第4弾。はいはい、ということでオーストラリア編が始まるんですよね。今回はどんなメンバーで行ったんでしたっけ。今回いつもの、はい、塾長とシゲルと僕と、うん、でもう一人一緒にいた仲間がターコムっていう仲間がいます、うん、なるほど、はい、じゃあアマゾンの、まあ、ほぼメンバーですね。そうですね、うんうん、とりあえずオーストラリア編が始まるけど、今後まだ何個かこのメンバーで行く予定がもう決まってるんで、うんうん、そうなんです。なるほど。今回のそのオーストラリア、2年前。はい。あ、1年前 ?2 年前かな。1年前。1年前か。1年前です。1年前に、うん、マーレコットを釣りに、うん、オーストラリアに、その時は元気マン1人で行ってますよね。そう、1人で行って、ですごいいい経験ができたから、ちょっと2人にもうガイドするから行こうよって、もう完全ね、今回のオーストラリアはもうほぼホスト役で行った状態ですね。うん、まあ楽しんでもらえたらなと2人、うん、なるほど、うん、どうですか、トータルするとどんな旅だったんですか。非常に厳しかったけど、うん、2人とも塾長もしげるも記憶には残る旅だったんじゃないかなと。なるほど、うん、何したかっていうのがね、うん、断片的にもほぼ消えかけてる。おらららら。だからこれを見ながら、うん、思い出しながら、うわこんなことあったねって自分が楽しみたいから早く見ようと思って、うんうんうん、なるほど、うん、あれですか、今回もマーレコッドですか。マーレコッドをメインに、うん、サラトガっていう魚とか、うん、あと大ウナギを釣りに行ったり、うん、おかっぱりで何が釣れるかなみたいなぶっ込み仕掛けやってみたり、うん、あとカエル探しに行ってみたりですね、いろいろやりましたよ。なるほど、うん、でも塾長が相変わらずいらんことばっかりするから、うん、自分が食わへんくせに、うん、これ食おうぜとか言ってみたりとか、うん、あーなるほど、はいはい、カンガルーとか、カンガルーとか、あと何食べたっけ。カンガルーはでも食べるか普通に。いやけどね、うん、くっそまずい。あ、そうなんだ、うん、そういうシーンもありそうですね。あると思いますよ。あと何食べたかな。サラトガ食ったね。いつものメンバー。いつものメンバー。はい。あ、何これ。コーヒー。あ、ありがとうございます。久しぶりに会う気がせんな。うんうん、ちょっとだけ倒していい？どうぞどうぞ。その前にね、ハンドアですね。そう。この車、本当ハンドア、ハンドア多い。あ、バンク大丈夫ですか？迎えに来てもらって、文句から始める。確認しとくと、うん、塾長が最年長です、ね。最年長。もうダントツの最年長です。今回はね、うん、オーストラリアも外遊びでは2回目なので、うん、その道中を、うんうんうん、道中もろもろ見てもらって楽しんでもらおうかな。あ、それいいかもしれん。もう釣りなんかね、うん、旅の一つなんで、その道中結構面白いから、うん、その服似合うよ。なんか、うん、ランニングする人みたいな感じ。そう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 。めっちゃスポーティーな。スポーティー。ベルトお願いします。え、ベルト、ベルト、はい、してます、はい、めっちゃ荷物。よし、まずい。よし、例のごとく荷物は多めで、元気マン。僕はけど、もうフィンチのプロトを山盛り持っていくんで。あ、うん、あ、なるほど、そうか。夏物をテストしに行くんで、うん、オーストラリアは。あ、仕事で行ってるんですね。もちろんもちろん、もちろん仕事。
運転もさせられ荷物も運ばされひどい扱いやな、また愛されキャラですね、うんうん、まあ、言い換えればポジティブに取りましょう、うん、まあ今回はわしが主役や、はい、そういうつもりであの前半仕切ってるんですかね。そうなんかな、ほらもうね、ちゃんと荷造りしてないからね、二人とものところに座って荷造りしたし、ね、釣り具があんまりないのが気になりますけど、ね、釣り具はこれだけ、うん、それだけそれだけ、見てこれ全部ルアー、うん、全然違う、だって絶対ルアーとか持ってこんね、うん、これ用意してないいや本当にね、しげるはね、うんうん、前日の出発の2時間前まで何もしないんで、でそれで、あれがないこれがないって言うんです、ね、で機嫌悪くなるんです、ね、そうそう塾長いじめ出す、まあ、今回はしげると相部屋じゃないので私のんすげえ襲いかかる、うん、わしの毛根も少しは復活の兆しが、だってほら、うん、だってほら、いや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 、ちょっと、いいからいいから、そのあれ大丈夫だって、こんなみんながいるところで脱げないよ、早くほら、もうめちゃくちゃ濃いっすよ、毛深い、ちょっと待って、ここだけでいい、毛深い、めちゃくちゃ濃くない、うん、え、めちゃくちゃ生えてない、普通に増えてよかったじゃん、これあとほんと3ヶ月後めっちゃ楽しみですよ、剛毛と呼ばれる日が嬉しそうにニューヨークとか行きたいな、ニューヨーク、何時間でしたっけオーストラリア、ね、9時間、9時間、はい、到着しましたな、オーストラリア到着しました、もうすでにクタクタです、はい、ほぼ2人とも寝れずオーストラリア人の圧を受けたからやっぱり横に大きいのいるときついっすね、きつい、え、塾長も大きかった、大きかった、俺両サイドでかかったけど一人抜いたからもうはみ出して、もう悪気なくはみ出してくるから、オーストラリアの入管はスムーズなんですか。オーストラリアは世界一ややこしい、あ、ややこしいんですか、ややこしい、世界一、言うたら島の国なんで、うん、検疫がかなり厳しいんですよ。なるほど。本当飯もクソまずかったっすよ。ビビるまずさだったの。あ、しょうがないですね。オーストラリアは何も期待しちゃダメ。うん、で今からもうねシゲルとタワ君がいないと、うん、チームワークなし。もうはぐれてる、もうはぐれてる、シゲルとター君っていうのはもう、うん、あの超マイペースやから、うん、先行くか後から来るか、一緒にはもう行動しない、あ、レイだ、あ、レイだ、レイでいた、はい、ロングタイムノーシーン、はい、はい、レイ、あ、懐かしのレイド、懐かしのレイド、クール、クールレイド、うん、よろしくお願いします。ソーフタイヤカルチャーキャノスリップキャノスライキャノ What is that? What is that? So big, big guy. Not enough room. Yeah, yeah, yeah. No. Juke. Yeah. He did, but he's my toe. His name is Juke. Yeah, yeah. Shigeru. Oki. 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 Oki.いや、違うから、ね、新鮮だけど、そのまま。ここから、まずはその拠点となるまた宿へ向かうんですか。そうです。ディープホールっていう町なんですけど、うん、そこへ行くのに6時間から7時間のドライブ。うんうん、
これレイドはそれだけ時間をかけてここまで迎えに来てるんですか。いやうん、これねレイドが近くに彼女がおるから、うん、で多分全泊してるはず、うん、彼女のところに。僕は売ろうかなこっちで。それやったら逮捕されて超儲かるよね。そうなんですかね。うん、で5倍とかなんでしょ。まあそうだ。うん。だって1箱2500円だ。1箱2000いくら。え、そうすんの。うん。こういう時って、うん、タバコの話になりますよね。うん、オーストラリアは、うん、本当1箱2000円オーバーやから、うん、もうレイドとかもタバコ吸うけど、うん、もうお金が本当タバコに消えるって。あ、なんかね、うん、この道中話してたのはね、うん、水着で出てくるお尻の汚い女の子の話してました。へー、あー、これね、うん、塾長が、うん、タレント事務所に入ったんですよ。塾長が、うんうん、塾長という名で、うん、でそこがなんかグラビアアイドルがいっぱいいて、うん、で汚いんだこいつらみたいな話しよって、うんうん、そういうことか。タレント事務所所属した。そう。へー、けど一件も仕事がない。これは道中にあるデリかなんかですか。いや、ガソリンスタンドに併設されてるコンビニ。あれマーレコット。違う。あ、違う。これね、丸いね。イエローベリーっていう。うん、あ、前回釣ろうとしたけどダメだって。ダメだよ。うん、僕大丈夫。原野を。もうね、これね、本当にオーストラリアのきついのは、うん、景色が全く変わらないこと。うん、で結構車もすし詰めですね。そうなんですよ、ね、後ろの人はもう遠いし、あと、最初はうわーとかって言いよった、うん、カンガルーがいっぱい死んどんですね。へえ、うん、跳ねられて。へえ、あ、そうか。じゃあ、あの、冗談かと思ってましたけど、車のバンパーは頑丈なやつつけてるっていうのは。そう、もうカンガルー避け。カンガルー避け。そう。これ去年も行きましたね。あのガソリンスタンド横にある釣り具屋さん。そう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 。マーレープロ。気持ちしてる。マーレープロ肩げて。マーレーコドの T シャツ。アムガルシアのある。うん。こっちの。こっちでしょ。うん。やっぱり欧米系はアブガルシアとかバークレーが強い。ピアフィッシュも強いですね。元気マークはついてない。これね、僕のマークのは、ね、日本限定のマークです。アメリカには置いてる言うてました。こういうのは羽系ですか。そう、羽系です。日本かな。いや、違うやつがいい。もうちょっと違うやつがいい。ちょっと言います。こういうなのがいい。え、そんな大きいですか。うん、マジか。ですよね、うん、想像つきませんもんね、うん、日本でやってると。ただこういうオーストラリアのルアーを日本持ってきて使うかって言ったら、もう使い道がほぼないんで。飾り、うん、飾り、うん、そんなちっこいね、飲まれて切られるんよね。まあでも前回も適面でしたもんね、うん、食うルアーと食わないルアー、ね、そうそうそう。この段階でそのコンディションはもうなんとなく分かってるんですか。いや、水が減ってるっていうのは聞いてたけど、うん、ついて到着してからもう愕然と僕はしましたね。ああ、そうですか、うん、なんか全然違うね。なんかクランクとかでもこういうなのがすごい釣れたり、へー、こんな大きいんだ、うん、今回はでもトップっすよね。トップトップザ・ルアーっていう感じよね、こういうの。巨大ブロック綺麗だな、かなりね、うん、あ、でもスピナベとかも普通のスピナベもあるよ。まあ、やっぱこれでもでかいよ。でかい、おしゃれ。けどこういうのを見たら、うん、本当いかに日本の釣り具メーカーが、うん、気合い入れて作ってるかっていうのが本当よくわかる。そうですね、ルアーも職人技ですもんね、うん、これルアーいっぱいあるでしょ、うん、釣れる魚も結構種類は多いんですか。いや、僕が知ってる限りマーレーコッドの場所は、うん、マーレーコッドと、うん、イエローベリーだけ、うん、もうこの2種類で、イエローベリーは限りなく少ない、うん、もうルアーが違うんですね、うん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 、
だから相当魚は薄い。うん。だからやっぱマーレコドがその頂点にいますよね。あ、うん、今回使わって絶対。え？いや、けど前回俺これ使いまくったんや。マジで。うん。釣れた。釣れた。メーターオーバー釣れた。これトップ。うん、ほぼトップ。あ、じゃあ沈むけどトップになるみたいな。いや、もう沈まない。スローで引くけん。あ、で水面をこう。これいいですか。ミニチュアファニー。いや、ファニー。で移動して。移動して、またこれ2時間ぐらい移動して、スーパーで1週間分の食事を。あ、食料の調達ですか。はい、はい、あ、1週間じゃないか、4日分ぐらいか、3日4日分ぐらい。変わったもんあるんですか。ない。もうほぼ知ってるもの。ほぼ知ってるもの。というか知ってるものしか買えないですよね。うん、あ、スイカ持ってるし。もうね、冬にスイカを食べるっていう贅沢さ。なるほど。うん、で僕海外行ったらほぼほぼ果物しか食べないんですよ。うん、で誰も自炊をしないっていうことがもう分かってたんで、もう晩飯は僕が作るって、うん、これやってもう、だから食材選びも全部やってる。そうそうそう。食事を現地の人に任せるとちょっと日本人には合わない料理になりますからね。もうね、結構悲惨ですよ、うんうん、もう煮るか焼くかだけやから、うん、これ何ですか。これトイレなんですけど、うん、みんな勘違いするんが、うん、結構日本みたいにトイレがどこにでもあると思うなと、うん、海外は。あ、確かに、うんうん、でトイレに行くにお店の人から鍵をもらってトイレに、うんうん、とかしないともう破壊されるんで、うんうんうん、確かにそれはあります。どの国もトイレはない。コンビニなんかにトイレがあると思ったら大間違いっていう、うんうん、まあ日本もね、うん、コンビニのトイレを使えるようになったのは最近ですからね、うんうんうん、やっと到着です。はい、1年ぶりだ。You remember me? I do. Long time no see. Yeah. I thought this time last year. Yeah. Yeah. Right. What's your name? Genki. Genki. Yeah. Yeah. Nice to meet you. Gravel. Gravel. Pleased to meet you. Nice to meet you. Yeah. Welcome.お母さんは？How about your wife? Yes, she's here. Tanya is here. Tanya? Yeah. いや、優雅やな、やっぱり。うん、こういうとこで暮らしたいなと思うけど、けど近くにコンビニがあった方がいいなと思うね。Hello. Oh, my. Hi, welcome. Remember me?How are you? Hi, Harry. How are you? I'm hot and bothered. How are you? Yeah. Hi, welcome. Hi. Welcome. Nice to meet you. Welcome. Oh, take that. すごいよ、家の中。Can I see? You can catch me, mate. Yeah. Can I see? Okay. 1年ぶり。ここを2人でどうやって暮らしてんのやろうと思う、うん、こういうなのをやってる。広い、うん、いいね、参考だな、ねえ、うん、広すごいね。で、2階がアトリエ。へえ、めちゃくちゃいいな。めっちゃ広いな。これ超かっこいいね。うん、超かっけYep, we do bands. Party room. Party room. Oh,
これいいね、パーティールーム、うん、いや、パーティールーム、うん、これはかっこいいだろ。まあ、オーストラリアは土地だけは本当なんぼでもありますからね、うん、この人たちの家の周りもだいぶ広く自分の土地なんです。いや、もうかなり広い。Just in time. The river was bad last week. Already. No fishing. Yeah, it was weedy. Some weedy. Dead fish. Already. Yeah. Dead fish floating up here uh-huh. and down there. Yeah. Uh-oh. It's had a flush through now. It's come up. Mm-hmm. This one. 先週、うん、めちゃくちゃここでマーレコード死んだんだって。その川がそう。暑くて。うん、暑くて。So many but dead. Ah, there was about 25 fish that we found floating. You know, but then they had there was rain. 30 kilometers upstream, 90 millimeters. We didn't get any.あの先週めちゃくちゃ回れこと死んどったんだって。来やがって。うん、あ、これあれ？すげえな。あ、ここで？うん。この川がそうだから、あの写真の川。Completely weeded。そんな死んだんだ。やばいね。なんかここの川ではやらんと思う。うん、降りてみる？なんで俺らが来たらエンジン止まったんだろう。知った？これもう一人ヘビに構えて、なんてことにならないね。なさそうだな。いや、流れてる。この前来た時は全然流れてなかったけど、川の状況はまだいい。まだいい、全然いい、うん、これ高級じゃないですか、うん、この家も自分らで2人で作ったらしいけん。いや、すごいかっこいいな。こういうことやりたいね、うん、こういうのはいいよ。こういうのがいいよ。2人で作ったなんて良すぎじゃないですか。4年かかったって言ってます。こういう家が敷地内何個もあるんで、全部作っていく、うん、すごいね。装着です。懐かしの、あああ涼しい、すげえいい。水問題ない。一人ここだ、一人ここで。俺ここでいいっすよ。え、ここでで、二人ここ、うん、で、一人ここ、一人ここ。あー、じゃあ到着です。到着。あー、なんか長いようで近かった。うん、近かった。じゃあガイアナブラジル帰りやん。そうっすね、うん。海外来て一発目の食事。手前行った。釣りで何時間ぐらいやるんですか今日は。今日は日が暮れるぐらいまで。今日もうほんとこの下やから、いつやめても。汗が目に入って一回。いればもうすぐ出るでしょ。いや、そんなことない。そうなんだ。ネチネチやめて。うん。というわけで、はい、宿にようやく到着で、うん、釣りもせず、まずは、うん、まずはカップラーメン。カップラーメン、はい、うんうん、まあ旅慣れたメンツですからね。4人ともね、もう本当に、うん、世界中飛び回ってる人なんで、うん、人たちなんで、うん、まあ落ち着いてますよね、うんうんうん、慌てるなと、うん、まずは腹ごしらえからやと、うんうん、なるほど、はい、で、この後釣りが始まる、はい、いうことなんですけど、うん、今回の釣りは、うん、ここからあと見ていただくんですけど、はい、総称してどんな感じですか、ね、どうしても去年と比べてしまったら貧価、うん、やけど、うん、ね、各自、やっぱ目標を決めていってるわけですよね、うんうん、言わないですけど、うん、やけど全員目標の魚は
目標は一応達成はしてた感じやと思います。あのすごい印象深いシーンはパパパッとは出てくるんで、どんなに映ってるんかなっていうのは僕も楽しみ。なるほど、はい。で元気マンはどちらかというとコーディネーターに徹してる。もうほぼほぼいいところはあそこを投げてとかっていうのは、もう他の人にしてもらって、で僕はもう本当コーディネーター的な、もう補助に回ってますね、今回オーストラリアは、ね、料理も作りますしね。そう、誰も料理せんからね。お湯すら若さん誰も、そう、オーストラリアならではのあれも食べますしね。何食べたっけ。まあ、まあ、ぴょんぴょん飛んでるカンガルーね、はい、もうカンガルーなんか食べたくねえよって言ったのに、塾長が絶対食べるって言いながら、まあでもその国で、あの普通に食べられてる食材ですもんね。いやけどね、レイドは食べないって言ってた。あら、ラムがいいとかって言ってました、ね。そうか、はい。まあじゃあこれから、はい、続々といろんな事件もあるんですか、ね、ありながら、はい、楽しみ、本当僕が見るのが楽しみ、じゃあ次回は、はい、次回も、お楽しみに、はい。